綺麗すぎる。綺麗な動物トップ3。第3位はクジャク。広げた羽は宝石のように輝き、古代から神の使いと信じられてきたらしいです。第2位はオーロラ色に輝くクラゲ。深海で幻想的な光を放ち、まるで宇宙生命体のように見えるのです。そして第1位は雪のように白い北極狐。極寒の大地で生きるその姿は儚くも力強い美しさを持つと言われています。美しさとは外見だけでなく、生き抜く強さとともに宿るものなのかもしれません。